お家の方へ質問です。11月号まで新しい遊びが続くひらがなカズパソコンは楽しんでいらっしゃいますか？ありがとうございます。今のお子さんがひらがなをどのくらい読めるようになったかわかるといいなって思ったことありませんか？そんな時はひらがな頑張りチェックのひらがなクイズで遊んでみてください。ひらがなクイズで遊んだら、お子さんの読めたひらがながオレンジ色に光って、さらに毎月クイズで遊ぶと読めるひらがながどんどん増えていくことが一目でわかります。でもうちの子飽きずに取り組めるかしらと思うこともありますよね。ここで実際のお子さんの様子を見てみましょう。一人目はゆうまくん。さあクイズに挑戦。ゆうまくんが選んだひらがなクイズの設定は乗り物。た。いい調子。すごいって言ってる。ひらがなのいはどれかな。いを選ぼう。ま。あれ。ひらがなのいはどれかな。い。やったね。あ、すごいすごい、頑張ったね。まもなくチャレンジ駅、チャレンジ駅です。絵をタッチしてみよう。踏切を通過します。乗車ありがとうございます。電車か、電車かっこいいな。もう一人ご紹介です。お家の方が読めてると感動したあーちゃんです。あーちゃんが選んだのはお姫様。ひらがなのるはどれかな。ひらがなのほはどれかな。ほを選ぼむ、あれ。ひらがなのにはどれかな。にに、素敵。すごいすごい、頑張ったわ。お子さんの毎月の頑張りと読めるひらがなが増えていく成長をぜひ実感してください。ひらがな頑張りチェックは毎月25日配信。しまじろうクラブアプリの今月のアクティビティをタップして遊んでくださいね。